こんにちは。こう見えて日本生まれ育ちの幸子です。私は和洋の狭間で育ったがゆえになかなか普通というカテゴリーに属さずに育ちましたが、絶対に自分は一人じゃないと信じて、現在は当たり前とされる普通という概念の枠組みから飛び出して、自分らしく生きる人やストーリーを探しながら旅をしています。本日は私と同じくサードカルチャーキッドとして育ったゲストと、ちょっぴり変わった子供時代や大人になった今の視点について語り合います。カメルーン代表、イギリス代表みたいな感じで、勝手にユニフォームを着させられてるよね。カメルーンのザ・インフォメーション知らんから。こんなことを今度はじゃあ担がないといけないの、その国の代表になれる人ってほんま特殊な一部の人だけやから、代表なんてまずおらんし、あなたもなる必要はないです。社会からこう比べないとっていうプレッシャーを感じて、なんかどっちか選ばないとって思ったことありません？今でこそどっちも平等に比べ物じゃないっていう結論に至れてるかもしれないけど、選ばないとって私結構なったことがあって、それはどうなのかなと思って。俺はそうね、子供の頃は何人じゃないと明確にあかんっていう思い込みは確かに子供の時にあって、自分ってそもそも何者なんやろうと思ってたの。今カメルーン人の見た目でもカメルーンのこと全然知らんし、歴史も人も何も文化ほぼ知らんし、日本語だけ喋れるし、何人にもなれへんみたいなところでずっとで悩んでって、カメルーンと日本行き来しながら両方の景色を見て、両方の人と話して、俺は気づいたのは、日本の人にカメルーンのことをめっちゃ話してる時の、昔は嫌やったら、その自分の国のこといろいろ聞かれたりするのめんどくせえなと思ってる。でもちゃんと自分の国に行って楽しんで遊んでええものを見て帰ってきた後言いたくなるの。知らんやろ、アフリカこんなんある、こういうとこあんねん、こんな良さあんねん、知らんやろ、で伝えてる時のこの楽しさ、逆にカメルーンに帰った時には日本のことを伝えたりして、みんなが「あ、そうなんや」ってすごい喜んでくれる、これができるのって俺らしかおらへんなって思う。日本に生まれて育った人はやっぱりどうしても日本の中の基本的な経験と人との出会いで、カメルーンで生まれ育った人はやっぱりカメルーンの出会いと人との交流、両方行き来してる人間っていうのは両方のことをそれなりに見て、現地人ともちゃんと会話もちゃんと一応できるから、っていうのを伝えることができるし、伝えた時に人ってこんな真剣に楽しく聞いてくれるんやみたいな感じになって、俺はもう日本人カメルーン人とかそんな領域はもう飛び越えて、2つをつなぐちょっと新しいニュータイプだハイブリッドみたいな。そう、ハイブリッド、ニュータイプなんだ俺はっていう感覚になって、俺は地球人、日本とカメルーンをつなぐ地球人だっていう感覚に大人になるに従ってだんだんなっていって、今まさにそれを漫画でそれを表現してるっていう感じだから。なるほど。どう私それこそ20代後半になって、まだイギリスに住んだことがない。逆に私よりもイギリスに例えば旅行してる人とか、もう日本人とかも何人に関係なく、私よりも私のルーツ、祖国に帰ってその土地のことを知ってる人の方が多いわけで、でそうなった時に知らない自分はこれは恥ずかしいのかなっていう気持ちになるんですよね。めっちゃわかるわそれ。で特にイギリスって結構その日本の中でもキラキラしてるじゃないですか、なんか。そうね、イメージがね。そう。ロンドン。でなんかそうなった時に、でもちろん自分の両親も自分の母国だから、私たちにいい話をいっぱいするわけですよ。だからもちろんイギリスにもそのね、あんまりよろしくないこととかもあるんだろうけど、あんまりそれを見てない自分がいるし、だから正直自分の中でちょっとキラキラしてるのかなみたいな感じるから、そういう話もしたくないし、なんかちゃんと自分の目で見て、自分の体で感じてから人に伝えたいっていうのはあるから、だからその点自分はすごい日本の文化を染みつけてるから、日本のことだったらどんだけでも語れるみたいなところはあるから、将来的にはそれをイギリスのことでもできるようになりたいなっていうのは確かに思う部分はあるかもしれない。でもこの年までずっと日本にいるから、それがそのルネさんみたいにどっちも平等的にというかできる日は来るのかなっていう感じはちょっとありますね。
あ、逆にご両親と家族で旅行とかに行くってことはなかった？あんまりなかったんですよ。あ、小さい時は結構行こうとしてたんだろうけど、ちょっといろいろやっぱ事情があったんだろうね。なんかこう、行けなくなっちゃって、だからその18年とかずっと行ってなくて。あ、18年行ってないのね。はい。で、3年前に5日間だけ行ったんですよ。あ、そうなんだ。でもその前は18年行ってなくて。あ、すごいね。その5日間にすごい感銘を受けると思ったんですよね。ここが親の母国だみたいな。けどなんかこうただの観光客風でなんか綺麗すげえみたいなでなんかいや今自分は親のルーツに帰ってる感覚ないなってなって多分もうちょっとちゃんと行かないといけないのかなっていうふうには思います。そこは親の故郷ももうロンドン、もうザ・ロンドン？そうですね、母はロンドンで、父は田舎のライっていうところなんですけど、こう東南部、でそこのおばあちゃんに会いに行ったんですけど、それもすごい期間が短くって、やっぱりこうそれはお父さんの話にいっぱい出てきてたからもうなんかここかーみたいななってなんかこう感じそうなところまで行ったんですよ。でもそうなる前にもその時会社員だったからもう帰らないとってなって有給がないってなってあ、そっかもう会社員そうまあだから逆にあれかもね、ちょっとこうもう自分にプレッシャーかけたのあったのかもね。ちょっとこう何かを感じた、イギリス人として何かを感じなあかんっていう何かはちょっとあったのかもね。あったと思います。ちょっと気張っていってしまったのかもね。そしたら普通に日本人風だったみたいな。うわー綺麗すごいみたいな。イギリスどうやったすごかったってそうそれじゃんまあでも今後ね、まあ今後だからじわじわいくのかな。さっきの自分よりも自分の故郷のことが分かる日本の人とかね、その知り合いの話はめっちゃ思った、カメルーンのこと俺より詳しい日本人もたくさん青年海外協力隊とか行ってたりとかしてる人とか、あとはスポーツが好きでサッカーでアフリカのことめっちゃ見てる人とか、音楽とか料理とかでめっちゃ好きやったりする人とかめっちゃ調べたりしてる人がいるような、俺よりカメルーンのことめっちゃ詳しい人ってやっぱおるから日本人でも、そういう人に会った時に昔はなんかプレッシャーというか「知らないんですか?」って言われて「いやカメルーン人やけどほぼ日本育ちだし、その細かい歴史勉強したりサッカー選手とかミュージシャンとかをそんな調べたりせえへんから、ほんま地元に帰って親戚と遊んだりご飯食べたりして過ごしてるだけやから、カメルーンのなんていうのインフォメーション知らんからさ、いやわかります。でもカメルーン代表イギリス代表みたいな感じでこう背負わされてるみたいな、勝手にユニフォームを着させられてるよねそうありますよね。そうなの。代表なんて思う必要はほんまないのよね周りが子供の時とかそういう扱いを受けるやん、もうカメルーンのこと知ってるでしょみたいなっていう顔で言われるから答えなあかんって思い込んで、言ってる方も代表って思い込んでるし、こっちも代表にならなあかんって思い込んでるんです。でこれ両方に言わなあかんことやけど誰もその国の代表にはなれない、日本人もたくさんいるけど日本の代表になれるっていう話。本当ですよ。なれるってザ日本人ですって言って自分の行動、言動、日本の知識、日本の地理とか歴史とか法律とかあらゆるエンターテインメントとかの伝統に対する知識とかで代表ですって言える人どんだけおらんねん。無理その国の代表になれる人ってほんま特殊な一部の人だけやから、代表なんてまずおらんしあなたもなる必要はないですこれだけ今日お伝えしたこれだけはもう持って帰っていただきたい名言その3みたいな。名言その3代表なんていないだってそれこそ私もなんか勝手にそのプレッシャーを感じて、もちろんじゃあそのイギリスのことを知らないといけないって日本で思っちゃった時に、イギリスのこと本当に知らないから、じゃあ逆に自分がこの海外行っていやイギリス人だけど日本育ちなんだよって言った時にへーってなって日本のことを今度はじゃあ担がないといけないのかって思った時に今逆にじゃあ日本にいる間に日本のこととことん調べないとってなって外国のお友達とかができた時になんか日本のことをすごい聞かれて答えれない自分は日本人として恥ずかしいみたいな勝手に思い出してでも日本人じゃないみたいなでもってなったらとりあえず日本のこと知ろうみたいなだから今やけになんかすごいマニアックなことに関して詳しかったりしてそれってもう限度がないやんか
どんなに勉強してももっと日本を好きな外国人とか、まあ、イギリス人でもっと日本を好きな人出てきたら、もうドラゴンボールじゃないけど、フリーザ倒したら次セルが来るし、セル倒したら魔人っぽい来るから、キリがないから、俺らあんなサイヤ人みたいに、ね、インフレできひんから。ほんまですだからやっぱりそれって、限度がない話やから、一般人のレベルではそんなに別に知らなくていいと思う。俺はなんでそう思うかっていうと、カメルーンのこと、カメルーン出身やのにカメルーンのことあんま知らんよなって言われるやん。昔はそれであっと思ってたのよ。でもよう考えたら、待って、でもカメルーン人で一番日本語うまいんやけど。他のカメルーン人はカメルーンに詳しいで。でも日本語喋れへんで。日本のこと1ミリも知らない。俺知ってるで。っていう時点でも負けじゃないやん。結局は過ごした時間が、時間の長さ、カメルーンにおらんと日本にはおるんやから、そこで違う何かになってるから、全然気にしなくても全然俺はいいと思ってるので。2人ともこういろいろ自分のアイデンティティを試行錯誤を考えながら、こう今までまあなんとかまともな大人になったかな。まともってまともでありたいってあってほしいけどね。まともと言ってほしいですけど、でも今は漫画家として活躍されてるから、まあちょっとそのことをきっかけとかも含めて教えていただきたいんですけど。そうね、いろいろまあ若い頃に悩みもありつつも、まあ基本的には楽しく、まあ友達がおったおかげでね、楽しく生きてきて、大人になって社会人になりました。会社員になったんですよ。あ、そうなんだ。もともとそう。へー。特にしたいことはあんまり明確になかったから、工務店で普通に働いてたんですよ。なんか鉄筋加工する工場で、もうこう図面見て加工してみたいな仕事を2、3年続けてたね、高校出た後に。で、ある程度仕事を覚えて、なんか新入社員とか派遣さんとかをこう指示とか出すぐらいになった時に、自分の人生考えるようになったの、なんかその頃ぐらいに。その頃まで自分何者なんやろ、カメルーンと日本行き来してる、なんか架け橋みたいなことになったらって言ってくる大人もおった。めんどくせえよ、そんなの。なんでやねん。俺は俺やる。っていう感じで言ってきたのが、だんだん、俺このままずっとここで働くんかな、みたいな。カメルーンで生まれて日本で育ってきた男の一つの物語として、ここでエンディングとは違うなって思い始めて、なんかこう、大きなことがしたくなってきた。なんとなくその頃から。で、何しようか思いつかなかった。で、仕事の休みの日に、もう図書館に行った。それまで本ってあんまり読んだことなかったんやけど、ちょっと本読んでみようって。なんか漫画とかゲーム好きだったから、主人公って悩んだら、バーか図書館に行くでしょ。漫画とか映画のキャラクターって。図書館やろと思って、図書館に行ったの、それで。そしたらなんかこう、自己啓発の本がすごい流行ってて、なんかチーズはどこに消えたとか、金持ち父さん、貧乏父さんとか、そういうこう、ビッグアップしていくみたいな本がたくさんあって、お、ビッグアップやなと思って、そういうのを見出したのとかで、そんな生き方があるんやって。そしたら本読むのがめっちゃおもろいってそこで気づいて。それまで興味なかったんやけど、知らん知識が入ってくる気持ちよさを感じて、で、そっからもう毎週、図書館に行くようになって、で、あまりにもおもろいから仕事を辞めちゃったんですよ。図書館おもろすぎって思って仕事を辞めたの。そう、貯金があったから。でも朝もオープンで図書館並んでたから。オープンで待ってて、すごいキャラ。パチンコ屋に行くおっさんがオープンから待ってる感じで、図書館にオープンマッチして、開いたらわーって入っていて、めっちゃいいやつやろ。超真面目。図書館にオープンマッチして、で、バーって本の続き読んで、もう夕方、お昼になったらご飯食べて、また図書館に戻って、学校みたいな感じ。で、もう夕方の閉館までずっと読んでた。そっから。半年ぐらいずっと読んでて、貯金がなくなるまで。本めっちゃ読んで、その時。で、仕事を始めたの。で、働き始めたのが、バーやったの。姫路にある。で、バーみたいなとこでずっとこう働いていく中で、お客さんにいろいろ聞かれるやん。お兄ちゃん日本語めっちゃうまいけど、どこ出身やみたいな。に、カメルーンで、親こうで、こんな感じでっていうのを自分の生い立ちとかカメルーンで見たおもろいもんとかを、関西から面白おかしく酒飲みながらみんなと喋ってる。そしたらそのお客さんの中の一部が、いや話おもろいし、内容が結構こう深いというか、今の日本の社会に必要なことがいっぱい含まれてるから、もっと多くの人に伝えた方がええでっていうことを言ってくれるお客さんが増え始めて。で、その時26歳ぐらいだ。で、自分で個人でお店を出すか、もう一勝負東京でなんかこう、エンタメの世界行ってなんかこう、
タレントじゃないけどそういうことをやろうかな、どっちにしようかなって悩んで、よしまた26やし行こうっていうんで、上京してタレント活動を始めた。でタレント活動を始めたんやけど、なかなかこう自分の思うような表現ができなかった、タレントとしてなかなかバンとこう言い聞けへんかったところに SNS のブームが結構出始めて、あ、漫画で伝えようかなと思って。昔から好きやった絵、そうですよね。昔から絵が好きで、趣味で描いてたのね、もともと漫画とかは絵で。あ、テレビでしたい話をもう漫画で描いて SNS にアップしたいんじゃんっていうんで、ツイッターに 1ページ漫画を投稿し始めたんです。そしたらだんだんこうフォロワー増えてきて、バーンとバズって本が出版されて、Now よかった。だってそういう漫画が私子供時代にあったら絶対なんかもっと心の頼りがあった気がするから、すごくそういうコンテンツをこう発信してるっていうのはすごくなんかこうここに育った一子供としてなんか嬉しい。小学校の時の自分がどうやったらもっと楽やったかなとか、どうやったらもっと生きやすかったかなとかっていうのを一つのテーマには入ってるから、結構いろんなリアクションが結構あって、書き始めた最初の目的は日本の人、多くの人に日本のみんなが知らん世界があるっていうのを見せたかった。アフリカ系の日本人っていう人間も日本にはいて、こんな人生を日本で生きてる、そこには喜怒哀楽、喜怒哀楽があって、それは漫画の中に楽しかった話も入れるし、嬉しかったことも入れるし、悲しかったこととか、もう腹立ったことも全部ひっくるめて、アフリカ系日本人の喜怒哀楽をもう見せてこんな人もおるでっていうのを伝えたかったんやけど、やっぱりいろんな人が呼んでくれて、それこそ一般的な、典型的な、日本の人もいっぱい呼んでくれたりとか、あとは僕らと同じような境遇の人がそれを呼んでくれて共感したりとか、その親御さん、ハーフの子供を持ってる親御さんが呼んだりとか、外国の人の人が呼んだりとかっていうので結構広がって、で今はそのおかげで今日本の小学校とか中学校とか高校とか大学行って講演というか生徒に向けてお話をしたりっていうことをやってて、毎年10校20校回って話をしてる。今の日本の多様化っていうかさ、今もいろんな日本人がおるで、いろんな価値観今あるだろうっていう話をしてる。いや、ありがたいですね。こういった新たな形の日本人というか、なんかハイブリッドというか、そういうのがどんどん多分これから増えていく気がするんですよね。なのでそれをこう先駆けてこうちゃんとみんなにこういうのもいるんやでっていうのをこう広めてくれてるというか、なんかこうちゃんと時間をかけて説明してくれてるっていうのはすごく嬉しいし、これからも頑張ってほしいというか。やっぱりこう意外とシンプルないように見えて意外と大変やもんね。まず伝えるっていうのがね、なかなか難しいことやからね。私も背中を追っかけたいです。もうぜひ背中どころかもう追い越してもらえれば、追い越していってもらって。結局一番これからやっていきたいことっていうのはどういうことをしてるの？自分はですね、もちろん今ルネさんが話したみたいに、こういうなんか日本人って私はあんまり言えないんだけど、でもこういう境遇の人もいるんだよっていうのをこう発信しながら、こうあるべきとか、あるべきっていうのをあんまりこうつけ込まずに、こういうのもあるしああいうのもあるし、結局でもどこの国であろうと文化であろうとみんな人間だよねっていう、なんかそんなに変わらないよねお互いっていうメッセージをこう出していきたい。でその中でも私は実は大自然に囲まれて育ったっていうのもあるし、海が大好きなんですよ。でそれをもうどんどん守りたいっていう気持ちが小さい時からあって、でなんか私たち人間としてもうお互いにこうもうちょっと器を広く持って、過ごすのは大事だけど、でも今みんなの住んでるこのホーム、私たちのホーム地球が危機的な状態になってるっていうので、お互いにも優しく、私たちのホームの地球にも優しくしようよっていうのを発信していきたいっていうのはあって、本当に試行錯誤しながらなんですけど、これからそういうのをどんどんみんなにも知ってほしいなっていう気持ちです。みんなで一つの空間を大事にしようっていうか、守っていこうっていうことよね。
でここで話し始めるとねまた熱くなっちゃうし、うんまたこう2時間3時間ってなっちゃうからね、それはまたどこかで熱く語らせていただきたいですけど、少しずつってことね。はい少しずつはいで今回はもうこうやっていっぱいお話をできてすごくありがたいんですけど、ね、これからもまたぜひどんどんご活躍を期待してます。ありがとうございます。僕もこれから漫画もちろん描いたりするし、自分の YouTube とかもこれからまた引き続きやっていきたいと思ってるので、またその時はまたゲストとかで呼んでもらって、ぜひいろんな形でコラボぜひしていきましょう。はい、ぜひしていきましょう。ね、その中で今見てくれてるね方々に見て共感していただけたらぜひジョインしていただければ、ジョインしてください。ジョインしていただければというふうに思います。はい。でまた感じたこととかあったらぜひコメント欄いっぱい活用してください。はい。でいろいろねリンクとかも概要欄に貼っておきますのでね、いろいろまたコンテンツ探っていってください。で今日は改めてありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。日本で育ったルネさんの笑いあり、発見あり、不思議あり、雲ちょっぴりありの生い立ちを書いたコミックエッセイが書籍化されています。私も一度読み始めると止まらない、わかるーの瞬間があったり、気づいたらお腹を抱えて笑っていたりして、とにかく大のおすすめです。本へのリンクを概要欄に貼っておきますので、ぜひ読んでみてください。世界はまだいろんな国とかルーツが香りが片鱗が見える世界。どっちがいいどっちが悪いとかじゃなくてひっくるめてマイラブふるさとや。比べない